おい、びっくりしちゃう。こっちはなんか糸吹けてるし。すごい色しますね。真っ赤っかですよ。これすごい。来てますね。やばいやばいやばい。あー、抜けた。あ、取れちゃった。左の沢当たってますね。羽子とこですね。あら、折れてる重り。そんなことある？すげえ。
お、やべ、遊んでる場合じゃないよ。やっでっか。うわ、めっちゃ重てえこれ。やばいわ、めっちゃ重た。おい、いいカジカだ。やったぜ。ああ、いいカジカ来ましたね。いい木でしたね、今。すごかったですね。すごい元気。楽しすぎる。カツオ食ってますね。このカジカはキープします。ついてる。あ、ついてるついてる。あーし。よっしゃー、油子。うさぎちゃん。楽しい。めっちゃ楽しいです。当たってる当たってる。いいよ、元気いいよ、これも俺。おい、当たってるよ。おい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 、おっしゃ、当たったー。あー、いい引き。楽しい。めっちゃ引く。お、姿が浮いてこない魚がダブルだ。こりゃ重てえわ。よっしゃー、ナイス油子。かっこよすぎる。見とれちゃいますね、これ。すごくないですか、この油子。真っ赤ですよ、これ。かっこいい。めちゃくちゃかっこいいっす。これ。ああ、いい方ですね。よし、やりますか。さっきと同じ場所に打てば多分また釣れますね、これ。これ、うわー、これもいい方。抜けてこい。よっしゃ。
油子だ。でっかこれ。重てえもん。通りでホッキ貝食ってますね。めちゃいい油子ですね。これだもん。最高。キープ。おわ、いい当たり。おい、元気よし。どうだどうだ。お、離したか一回。よいしょ、油子。両肩です。40センチぐらいですかね。この油子はですね、リリースしたいと思います。おー、いい方だな。かっこいいですね。いいですね。ここでちょっと新餌投入でホッキ貝の紐ですね。ここからちょっと結構油子取れたんでカジカも取れたし、松川狙いにちょっと切り替えていきたいと思います。イワシのぶつ切りとホッキ貝の紐ですね。これ相掛けにしてます。相掛けでちょっと攻めてみたいと思います。これは怪しい。松川か。糸吹けましたね。これは怪しいぞ。フグじゃないとは思うんですけどね。もう一回フグ釣ってるからちょっと恐怖症ですよね。よっしゃー、乗った。よっしゃー。この鳥がですね、リリースします。
5？ 5？ 5？ 5丸？丸々いったんすか？ああ、ちょい切れるかなみたいな感じだね。49って感じだね。はあ、でかいね。一回りでかいね。違いますよね、やっぱりね。